あっ、で、いいね、めちゃくちゃ暑いじゃん。ああ、おはよう。今日は珍しくぐっすり寝てたね。ううん、せっかくのお休みなんだからゆっくり寝てていいよ。昨日もまるで意識失うみたいに眠ってたし、きっと仕事で気を張ってて疲れたんだろう。やって、なんかお前顔色悪くない？体調良くない？ああもう嘘つかないの。口ではそんなことないって言ってるけど、今目そらしたろ。それお前が嘘つく時の癖だよ。女の子の日？ああ、そうだったの。じゃあお腹も痛いだろうし、体もだるいだろう。まあ、ひとまず話は後にして。ベッドでずっと横になってろよ。ん？デート？ああ、今日のデートは延期。ええー、じゃないんだよ。今無理して外に出ても思いっきり楽しめないだろう。それに今日急いで行かないと二度と行けない場所ってわけでもないんだし、今日のデートはお前が元気になってから行こう。ほらもう体もすんごいだるそう。文句なら後で聞いてあげるから、今はおとなしく寝てろよ。熱いな。抹茶俺入れたんだけど、もう暑すぎて仕方がねえわ。うん。あっか。あ、そうだ。俺一旦あっちの部屋行ってるからさ、いろいろと必要なもの取ってくるわ。なんか欲しいもんとかある？ない？あ、そう。じゃあ俺が戻ってくるまでおとなしく待ってろよ。寝てろよ。お待たせ。てか何してんだよ。あ、寒かったからいつも使ってるパーカー探してた？うん。はい、これ。薬とプリン。あとね、一日分の鉄分の飲むヨーグルト。お前用。補充しといたわ。んじゃあこれ以上体しんどくならないためにも薬は飲んだ方がいいと思うからさ。うん、まずは薬飲むためにこのプリン食べよっか。いやもういらないじゃねえだろ。いつもそう言って後から辛い思いすんだからさ、今日はおとなしく薬飲んどこうよ。分かったよ。そこまで言うなら仕方ないね。もし薬飲んでくれるって言うならこのプリンあーんして食べさせてやるよ。どう？
薬飲んでくれる？あんがたよ。んじゃそうと決まれば早速プリン食べさせてあげるわ。よいしょ。あ、これでいいや。ごめん、ちょっと抹茶の味混じるかも。はーい。じゃあ、はい、お口開けて。あー、うん。あんま、これあんまいわ。うめえだろ。ほんとお前甘いもん好きだな。んなプリン一つでそんな幸せそうな顔してくれんのお前くらいだよ。あーい、あーい、あーい、あってほしいのね。わかって。じゃあもう一口。はい。あー、やばい、落ちる。あー。はい、残りは俺。んー、うん、まっ。はい、これで終わり。次薬飲むぞ。で、落ち着いたらこの飲むヨーグルト飲め。あ、ほーら。あ、やべ、忘れたわ。でも薬飲むためのお水用意してくるからさ、嫌なことはさっさと終わらせちまおうぜ。あ？薬いらない？いや、俺今さ、お前が薬飲んでくれるって言うからプリン食べさせてあげたんだけど、何、約束守ってくんないの？はいはい、ちょっと待ってて。はい、はい、これ持って。んで、薬。はい、飲みやがれ。お、偉いじゃん。飲んでる飲んでる、薬飲んでるよ、偉いぞ。最後にそれ貸して。よいしょ。よしよし、偉いでちゅね。ほら、薬も飲めたんだろ。今日はおとなしく横になって休んだろ。寒い？わかった。じゃあほら、こっち来いって。俺の体に体重預けていいから寄りかかってこいよ。ね、俺がキューって抱きしめて、二人でブランケットにぐるぐる巻きになって、少しはあったかくなると思うんですけどね。うん。どう？ポカポカしてて心地いい？よかった。少しは安心してもらえてるのかね。いいよ、謝んなくて。むしろ今日がお休みの日でよかったよ。これが仕事の日だったらさ、こうしてお前のことを温めてあげることも甘やかしてあげることもできなかったよ。俺はね、お前がしんどい時はできるだけそばにいてあげたいの。こうしてお前を抱きしめてくっついてるのは俺の意志でやってること。俺は、お休みの日にこうしてお前と同じ部屋で、お前を抱きしめて、何気ない会話をしてるだけで幸せなんだよ。まあ、綺麗に着飾ってデートに行かなくても、今はこの時間が、俺にとっては何より大切。だから、謝んなくていいんだよ。むしろ、辛い時に一緒にさせてくれてありがとな。お前眠いんだろ。体熱くなってきたわ。目もうとうとしてる。うん、体がポカポカして眠くなっちゃったな。確かにさっきまで冷えてた指先もずいぶん暖かくなってきた。いいよ、このままずーっと抱きしめててあげるから、我慢せずに寝ようぜ。寝たくないの？どうして？ずっとお話ししてたい？
だよ、お前。かわいいね。お前、眠気も限界なんだろ。いや、もうほとんど目開いてないし、体に力入ってないよ。いや、大丈夫。俺もどこにも行かないから。もう起きたら、たくさんお話ししよう。ね。いい子だよ、お前は。頭撫でてあげるから、ゆっくり眠ろうな。なて、なて。なて、なて。こっちにすっか。寝づらくないか？スマホどこやったかな。あそこだ。離れないから手だけ伸ばさせて。たか。やっぱ眠気が限界だったんだろう。ほんと女の子の日っていつも以上に甘えん坊だよな。だだっこで寂しがりや。でもそんなところも可愛くて好きだよ。おやすみ。